行きます。いってらっしゃい。さらわれた凛20分。さてここからは二手に分かれる少年たちの戦場後編、頑張るんだよ。3 キリンの田村さん。港と離れたカカシたちは解散解散目的地神奈美郷を目指した。時に対立し、それでも協調し、彼らは進み、時代背景めちゃくちゃだよ。水筒とかね、目薬はあるんだね。ついに目的地、水筒じゃなくて何だった、竹だった。した前に漫画で確か竹だった気がする。あ、敵地を進む。落とし穴、ただならぬ緊張感が張り詰める。あれ超大変なんだよ。そんな中チャクラコントロールが、足の裏は一番チャクラコントロールしてる。サクラすぐこなすやつでしょ。おー来た、こいつだ。リン、こいつを預からせてもらう。はい、リンに何をした。安心しろ、ただ眠っているだけだ。医療だからね。こいつはいろいろと使えそうなんだな。リンを返せ。カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ、カカシ、二人でこのまま任務を続行する。なんだと、お前何言ってんのか自分で分かってんのか。俺誰と戦うと思う。またザコかな。リンはザコじゃない。リンはどうすんだよ。リンは後回しだ。敵はこっちの作戦を知りたがってる。すぐに殺されることはない。それより問題はこっちの作戦が知れることだ。忍びなら任務遂行が絶対。それが掟だ。広い牙の掟だ。今はそんなことより大切なことがあんだろう。リンはなんだ。最近の方って字幕ちっちゃいの。ちっちゃくね。ちゃいちんだけど。ずっと医療忍術で助けてくれた。字幕よりも映像を楽しんだもん。ずっと俺たちを支えてくれた。大切な。じゃあさ、やめてよ。俺最近字幕しでかくしたばっかなんだ。それがちっちゃいよね。リンの任務でもあった。掴むとこおかしくね。紐服の部分掴まない。時間の無駄だ。お前は何も分かっちゃいない。掟を破った奴がどうなるか。確かに忍びの世界でルールの掟を破る奴は崩り去られる。今のカカシ先生の名言。仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。あれナルトだっけ、これオビト。そうなの、違うか。違うか、知らん。あ、離れ離れになっちゃった。これはどこのシーンに映る？ああ、ここか。リンが映る。戦う。オビト来た。うん。オビト使えるか、じゃあ。この女なら現実の中だ。術を解きたきゃ俺たちを倒す。カカシが助けに来るんじゃなかったっけ？うん。だが。そんなことお前にはできはしない。ズバン行くよね、多分。で、これが必ず。よし、戦うかな。あ、50倍以上壁に登った敵を1回地面に落とす。忍術3回、投げを1回当てる。投げって何ですか。なんか投げ調べてちゃった。投げなんか今までなかったよね。投げ、ガードしてる相手に投げっていうのがあるのか。投げ、投げない。あ、じゃああれか、コマンド、その場で出るコマンド打てば投げるってことかな。投げないっす。じゃあいきます。体積って名前なんだって、あいつ。体積、え、いこう。立方センチメートル。さあ、やめてもらって。おい、はいはいはい。空中砲ならないものがある。お、ライトン使った。お前がまさにそうだ。ほら、カトン、壁登ったぞ。よしよし、落とせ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 。チャクラコントロール難しいんだぞ。落とした、よしよし。あいつ意識して壁登ってくるんだ。うん。うお、豪華系です。はい、ほら、投げは教えてくれ。
言ってんの。天才隠れの術。もう少しでリンを。もう少しで俺を助けられるとでも思っているんじゃないか。うぜえ、真剣。図星か。あ。やはり国が。ああ、感情。変わり見えなかった。まあ、おびとごときに無理だ。貴様ごときに本気を出していると。ほら。いいか。お。どうやらお前を過小評価。うお。忍者さん勝てた。いやー。めっちゃ豪華球使う、うん、俺いろんな術使うよ。俺は勝った、勝った、勝った、手裏剣。あ、まだ1本あんじゃん。残念でした。あ、なんかイベントが起きる。うえい。クリアした。よしよし。はい、遊びはその辺でやめてよ。来た。ああ、忍法、迷彩隠れの術。これ強いよな。結構見えてますよ。透明になりきれてないです。おお、強い。プレデターだ。俺は、リン。頑張れ、ホビト。私、ずっと応援してるからね。頑張れ、オビト。俺は、まだ…頑張れ。死ね。あー、やばい。キーカー。カカシ、どうしてここに。まあ、お前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。カカシ…奴はガキのくせに、なかなかの実力を持ってやがる。念のためだ。結構今作金かかってんじゃない。なんかこういう雑魚キャラってこの 3D にしないの普通。敵としても出てこない。行くぞ。そうじゃなくてプレイアブルキャラでもないじゃんあいつら。なのに格好体積を激化せよ。50倍以上。さっきと、あ、さっきよりも簡単だな。あ、オビトの忍術当てるって俺カカシか。そういうことか。あ、2対1じゃん。おい、何全然全然、あ、人数当てたじゃん。何？ 2 対1ってか、サポートじゃない。そうかそうか。よし。相手サポートが復活するまでがめっちゃ早い、ね。はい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 。子供であろうと。うわ。迷彩が来るの忍びとして当然だ。うら早いでしょ。あ、痛い、手裏剣。俺も投げよう。うん、豪華球。あ、バイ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 。はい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 。アップすぎる、アップすぎる。押せ押せ。よしよし。はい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 。ちゃんからあめろ。うーら。でねえぞ千鳥。おげ。はいはい。あらあらあら。あ、なんだなんだ。あぶない。まる。あぶない。イエイ、あ、イエイ、あ、イエイか。クルガキ、やっぱ手強いな。お、大丈夫だ、この程度。うわー、目いかれた。まだ死んだわけじゃない。それよりも気を抜くなよ、オビト。かえってこの状況は使える。俺が二人をやる。俺はいつも口先だけだ。バカ野郎が。こっちとらシャリンがあるんじゃ。
お前のもんみたいな。口先だけにしたくないんだ。ほら、この野郎、考えるな、感じろ。急にブルースリーの教えを。お前、あ、いいね。ここは仲間は俺が守る。おいおい、マジかよ。やるぞ。ちょっと青木さん入ったね。おいおい、マジか。よし、まだ戦っていいのかな。はい、